左を前方に見えてまいりましたのが約62メートルの高さの堰堤でございます。ご覧のようにこの湖は天然の渓谷を巧みに利用して作られています。ダムの流域面積は120平方キロ、満水時の総貯水量1430万トンといわれる膨大な水を、あの幅わずか約40